おっす、猫ちゃん、おはよう。おっす、おはよう。おい、猫。今年もよろしくね。木を0号に変えて、固定にしてあります。でこれでやってみよう。もう一度木を00号に変えました。00号に変えて、浮きを固定してあります。00の浮きなのに 3B のガンダム落ちました。ちょっとね、ズボズリしますよ。ダメだ。あ、どうぞ。いや、ダメですね。餌がもう丸々残って帰ってきます。はい、はい、あ、持ってきました、あいつ、はい、あ、ほんとだ。とんでもないですね、猫。うまい、マグロのパンを。今日そうですね、ちょっと夜釣りやってみます。まだコマセが余っててですね。いや、厳しいですね、ここまで。あれ、メジナ以外って何か釣れました？ベラ来ました。ベラも一匹も釣れないってなかなかですよ。根掛かりするとこまでゆっくり入れてても、それでも何も。じゃあがっつり夜釣りやってみますよ。電球機が0号ですね、針がグレバリの6号、ハリス2号を2広、誘導を矢引き程度取ってます。
夜釣りはこの手前の釣りやすい方を狙ってみます。夜釣りまでやる予定はなかったんですけどね、しょうがないですね。何かしら釣って帰りたい。潮は左、沖の方に流れていきますね。悪くないですけどね、この感じ。おお、当たった。当たりましたよ。おお、やっと当たり捉えた。もっといけ。入れ。あれは当たりで間違いない。あれ以上いかないの？いけるか。よし、乗った。よし、乗った。よしよしよし。これ、ネジナっぽいですね。ここへ来て、ようやく。よし。いや、ネジナで、絶対ネジナです、これ。よし、あんまりでかくないけど、とりあえず来ましたよ。いえ、もしよかった。あ、飲み込んでるな。35あるんだ、これで。まあ、対抗はあまりないですけどね。ここ。確かこれ以上左に行くと根があるんですよね。その根の周りがいいのかもわかんないですけど。あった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 。よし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 。持っていけ持っていけ。よっしゃ、乗りましたよ。なんだこれ。うわ。ん？あれ、お、なんかギターが。なんだろう。ちょっと電気つけるかな。ん？なんだ？見えねえ。誰ですか？あ、サバだ。これ、サバ。うわ、外れるなよ。サバ。おじか、アジだ、アジ。めちゃめちゃ元気だな、これ。下顎にかかってる。アジ。もう30センチ以上ありますよ、これ。これ。大きな30、30、36センチありますね。
37センチある。猫にパンを2個も持っていかれたんで、もうお腹空いてですね、ちょっと帰りたくなってきた。